さあ皆さん、こちら集合してください。テール回収です。そのライン乗って、まっすぐ見て、ご家族が楽しめるような、雪遊びっていうのは、普段その雪やあのスキー場では体験できないことをしてもらおうという、そういうその雪遊びをあの、まあ、子供たちに最高の笑顔を届けるように、考えてます。だから僕は全力で楽しんでたものを子供たちに、そしてご家族にあの、まあ、遊んでもらいたいな。世界はきっと楽しいから始まるっていううちがキャッチコピーのテーマなんですけど、そこがあの全ての人にやっぱ言えると思うんですよ。大人の方たちも今まで立ち会ってないきっかけを誰が作るかによって自分のライフスタイルが変わると思うんです。みんなでやっぱりその力を合わせて未来ある子どもたちを環境を作っていこうっていう、まあ、子どもたちのやっぱり楽しい笑顔を作るっていうことは環境作りも活動も同じかなと思って、そこのやはり楽しい場をやっぱ子どもたちに夢中になれる場所、本気になれる場所っていうところを作るのが未来のある子どもたちの生きがいなんじゃないかな。